僕たちは超ド級です。映画もアートもその他も全部をテーマに京都から世界に向けて発信する映画アート祭京都国際映画祭2015のオープニングセレモニーと舞台挨拶の出演が決定しました。イエーイ。はい、今回僕たちの主演映画サイドラインの見どころはなんといってもチア、チアをテーマにやっているんですけれども、そのチアをするまでには僕たち主人公たちの葛藤だったり心の思いがあって、その人間ドラマがあってのチアなので、そのチアを通して見ている方たちの背中を押せるような映画になっていると思います。ぜひご覧ください。はい、そして京都国際映画祭へ参加するということで、はい、僕たち初めて映画を作ったんですけども、しかも初主演ということで、まあ周りのお客さんはさほど期待はしていないと思うんですよねやっぱりそうですね。でも僕たち本気で演技に挑戦して本気でぶつけてきてるので、ぜひ皆さんのハートをつかむためにプロモーション頑張ります。映画祭で上映されるということでたくさんの方が見るわけで、うん、はい、これね、少しでもこうちょっと超特急この役者としてもね、こう魅力あるなって思っていただけるようにね、ちょっと世界にもっともっと羽ばたけるようにこういう感動を与えられたらと思います。はい、京都国際映画祭に元気と勇気をお届けします。皆さん、サイドラインを楽しんでください。楽しんでください。楽しんでください。以上、僕たちは超特急でした。